乗車ありがとうございます。18時5分発、通列車の岡山駅です。お待たせいたしました。まもなく発車いたします。空いているドアが閉まります。ご注意ください。今日も JR をご利用いただきましてありがとうございます。この列車は普通列車の岡山駅です。備前谷、八浜、常山、片川、備前川丘、彦崎、茶屋町の順に各駅に停まってまいります。途中の茶屋町には18時36分の到着です。手の18時48分、終点岡山には19時ちょうどの到着です。列車は3両つないで運転しております。お手洗いは一番後ろの車の前より1箇所設けております。車掌は立花です。終点岡山までご案内いたします。車内の携帯電話のご使用についてお願いいたします。優先座席の付近では携帯電話の電源をお切りください。それ以外の場所ではあらかじめマナーモードに設定の上、車内ではそのまま代わりのお客様のご迷惑となりますので、ご遠慮いただきますようご協力をお願いいたします。次は備前谷です。まもなく備前谷です。降り口は左側です。ドアは自動で開きます。ドアから手を離してお待ちください。ドアにご注意ください。次は八浜です。
です。折り口は左側です。ドアから手を離してお待ちください。足元にお気をつけてお降りください。発車します。ドアにご注意ください。降り口は左側です。ドアから手を離してお待ちください。ドアにご注意ください。次は浅川です。
川です。降り口は左側です。次の羽坂までは反対列車との行き違いのためおよそ6分止まります。発車までしばらくお待ちください。車内保温のためドアは手動扱いとさせていただきます。お降りの際にはドア横の丸いボタンを押してお降りください。足元にお気をつけてお降りください。岡山駅です。お待たせいたしました。まもなく発車いたします。相手でドアが閉まります。ご注意ください。次は備前片岡です。まもなく備前片岡です。降り口は左側です。ドアは自動で開きます。ドアから手を離してお待ちください。足元にお気をつけてお降りください。発車します。ドアにご注意ください。
まもなく彦崎です。降り口は左側です。手動から手を離してお待ちください。足元にお気をつけてお降りください。発車します。ドアにご注意ください。次は茶屋町です。降り口は右側1番乗り場に着きます。乗り換えのご案内です。手動発電快速マリンライナー55号高松行き18時57分。各駅に停まります。普通列車の小島行き19時8分。いずれもホーム変わりまして4番乗り場から発車いたします。今茶屋町です。まもなく茶屋町です。降り口は右側です。次の茶屋町では信号待ちのためおよそ2分止まります。明日までお待ちください。車内保温のためドアは手動扱いとさせていただきます。お降りの際にはドア横の丸いボタンを押してお降りください。小島四国方面へご所有様お乗り換えです。車内にお忘れ物落とし物ございませんようお気をつけください。まもなく茶屋町です。
時39分発普通列車の岡山駅です。お待たせいたしました。まもなく発車します。ドアにご注意ください。ドアにご注意ください。次は林島です。まもなく林島です。降り口は左側です。ドアから手を離してお待ちください。
発車します。ドアにご注意ください。次は備中三島です。まもなく備中三島です。降り口は左側です。ドアから手を離してお待ちください。発車します。ドアにご注意ください。次は瀬能です。まもなく瀬能です。降り口は左側です。ドアから手を離してお待ちください。
発車します。ドアにご注意ください。次は備前西市です。まもなく備前西市です。降り口は左側です。ドアから手を離してお待ちください。
まもなく発車します。ドアにご注意ください。一瞬入れた次は大本です。まもなく大本です。降り口は左側です。ドアから手を離してお待ちください。じゃあずっと続くといいですか？これから好きな話もありがとう。ダンスの話もあるよ先生と頑張ろう。2年生にもう少しつけれるよ頑張れ。2年生と3年生に発車します。ドアにご注意ください。次は終点岡山です。降り口は右側7番乗り場に着きます。乗り換えのご案内です。岡山から新幹線をご利用のお客様はお近くの階段、エレベーター、エスカレーターより2階新幹線乗り換え口をごしください。続いて在来線です。山陽線普通列車の広島行き1番乗り場から、普通列車の姫路行き特急スーパーイナバ11号鳥取行きそれぞれ3番乗り場から、白尾線特急やくも25号出雲市行き5分の連絡です。普通列車の備中高橋行きそれぞれ2番乗り場から、赤穂線播州赤穂行き3番乗り場から、津山線快速列車の津山行き9番乗り場から、吉備線総社行き10番乗り場からそれぞれ発車いたします。
乗車ありがとうございました。まもなく終点の岡山です。降り口は右側です。どうから手を離してお待ちください。車内にお忘れ物、落とし物ございませんようお気をつけください。この列車岡山到着を折り返し、宇野行きとなります。今日も JR をご利用いただきましてありがとうございました。まもなく終点岡山です。降り口は右側です。どうから手を離してお待ちください。でもなんか怒る気がした。英語聞こえる。それがすごいよね。すごいやな。